盲目のテノール歌手アンドレア・ポチェックがイタリアの素敵なコンサート会場で歌っているのを見て感動し、私もこの美しい残り人形を歌ってみたいと思いました。2番は言語で歌うことに挑戦します。けいこさん、お願いします。